こんにちは。現在私は博多駅に来ております。本日はこちらから、道南伊勢海老鉄道の観光列車、長万号に乗って、木古内まで行きたいと思います。この道南伊勢海老鉄道は、元は津軽海峡線という路線だったんですけども、こちらが第3セクターして、こちら、道南伊勢海老鉄道となりました。今回はね、まさかの観光列車、長万号に乗車できるということでね、こちらに乗って、木古内まで行きたいと思います。それでは今日もよろしくお願いいたします。